はもう大丈夫ですよね。来ますよね。どなたか警察呼んだ人、救急車も呼びました？じゃあ救急車僕呼びますよ。あのタクシーは何待ちですかね？ね。ドライブレコーダーってついてました。そうですね。さっき一瞬目開けて動こうとしたんですけど、動かない方がいいですよね。大変でしたよ。あれ僕が走ってて、GoPro 回してなかったんですよ。回してなくて何かなと思ったら交通事故の現場だったんですね。もういきなり現場だったんで、とりあえずもう体を横にさせて楽な姿勢で、こう、なんていうんですか、吐いたものが喉に詰まらないように、で、ヘルメットは取らないようにっていう話をして、で、みんなに手分けして救急車と警察を呼んでもらって、で、あれですよ。まあ、注意喚起で動画にしておきます。まあ、交通事故って、被害者になる場合も、加害者になる場合も、両方あるんですよ。なんでもう、どっちも十分に気をつけましょうっていうことですよね。で、僕、この個人的な話で本当申し訳ないんですけど、ああいう現場に居合わせることってすごい多いんですよ。僕、そういう星の下に生まれちゃってるのかもしれない。僕自身もバイク乗ってた時に、何回かもらい事故、入院して ICU に入る事故っていうのを2回ぐらいやってるんですよね。で、その時に、周りの人に助けてもらったっていうのがすごいありがたいっていうのを覚えてるんで、もうなるべくああいう時はもう助けるように、助けるっていうと上からですけど、できることはやりたいと現場の安全を確保して、あれあれですよ、発煙筒焚いた方がいいですよってお願いしたのが僕ですからね。で、焚いてもらって、で、タクシーの運転手さんが後ろにいたんで、あの人が引かれないようにあそこで車を止めて、仕事中なのにですよ、仕事中なのにタクシーであそこ車止めて、あの人の、ま、安全を、後ろからの車がこう、あの人を二重で事故で引かないように守ってたっていう、いやもうなんかもう、なんていうんですか、みんなできること、その場でできることを考え合わせて力合わせてやったみたいな、そういう感じですよ。悪くないですよね。悪くない。で、あとは過失割合の話なんですけど、一応車と周りにいた人で事故見てた人がいますかって、で、後でこの人の過失割合、被害が甚大なんで過失割合で必ず揉めると思いますから証言になってあげてくださいねってみんなにこう言って回って、で、そしたら後ろのタクシーの運転手さんがドライブレコーダーついてると、で、ドライブレコーダーついてて事故の状況もバッチリ録画してるから、もうこれ客観的な証拠になるだろうなって、で、その人が警察と救急に電話してくれたんですって。で、警察にはもうドライブレコーダーついてるからって、もう証拠保全でそれを提出するっていう話になってるみたいです。過失割合揉めなきゃいいですね。で、あとはですね、示談交渉でしょ。保険会社と示談交渉をやると思いますけど、あれ後遺症残ると1000万2000万円の世界です。任意保険会社って相当低い金額で言ってきますから、あれはもう絶対に弁護士入れた方がいいですね。絶対弁護士入れた方がいい。弁護士入れないと14級、例えば鞭打ちでは済まないでしょうね。あれ 何かしらの神経症状出るでしょうから、神経症状、多角的検知のある神経症状が出た場合には最低12級からなんですよ。12級からだと慰謝料、損害賠償、通院費、物損、いろいろありますけど、一番大きいのが後遺障害に対する損害賠償請求で、後遺障害の損害賠償請求って何になるかっていうと、これから定年するまで以上が喪失率です。労働喪失率っていうのは何かっていうと、体が健康だったら 100% 働けるところ、交通事故のせいで体の機能一部制限が出ているがために労働力が落ちた、例えば 20% 落ちましたよっていうと、障害年収だいたい1億5000万から3億って言われてます。年齢にもよりますけどね。で、その3億円のうち 20% が毀損されたっていうと、サニが6の6000万円が向こうに請求できるんですよ。まあもちろんライプニッツケースっていうのがありまして、将来もらえるお金を今現在にもらうんで、ある程度利率で割り戻して6000万円丸々ではなくて、ちょっと少なくなる額にはなるんですけど、それが裁判基準です。それが裁判基準なんですけど、任意保険会社はその裁判基準の10分の1から交渉を始めますから、10も言わないと思いますよ。もしかしたら20分の1ぐらいから言うかもしれない。後遺症があってもそんなのを認めないとかね、いろいろ。で、相手の保険会社にもよりますけど、相手が入ってる保険会社はまあさすがにそこまで聞いてないですけどね、もう任意保険入るなら日動火災ですよ。日動火災が一番いい、僕の、まあ、個人的な意見ですけど、日動火災入っといて間違いないですよ。あそこは事故に関してはもう被害者は2回痛い目に遭うんですよ。1回は交通事故、もう1回は保険会社との交渉なんです。もうね、本当にこの案件は弁護士入れた方がいい。もうなんならもう入院中にすぐに弁護士入れた方がいいぐらいの案件ですよ。もらえる金額、命に別状がなかったっていうのと、あとの保証っていうのは全く別の問題ですから、そこヒステリックにならないでもらいたいんですけど、まあ、僕のチャンネル見てくださってる方はそんなヒステリックになるような頭のある人いないんで、僕そこは安心してるんですけど、でもこれどの人が見てるか分かんないんで、事故自体の話と後々の保証の話っていうのは全く別問題ですからね。今事故の後の保証の問題言ってます。これもう絶対弁護士入れた方がいいですよ。もらえる額がまさに桁違いになります。軽く交通事故の話をしておくと、交通事故の保証金って、保証というか損害賠償金って2階建て3階建てになってるんですよ。で、1階部分は何かっていうと自賠責です。車、バイク入るときに絶対に入らなきゃいけない強制保険
で、強制保険なんで掛け金も安いですけど、その代わり保証の額が低いんですよね。で、まずはそこの共済保険を共済保険の範囲で収まるように任意保険会社はそう交渉するんですよ。共済保険の場合、死亡事故でも3000万円までしか出ないんですよね。で、傷害部分に関しては確か300万円までしか出ないんじゃなかったでしたっけ。あのクラスの事故になると、もうその傷害部分の300万円って入通院費も含まれてますから、治療費ね、治療費で300万円なんてあっという間に飛ぶでしょ。ちょっと話ずれますけど、あれ、こう健康保険使った方がいいのか、それとも健康保険使えないのかって話なんですけど、病院が健康保険使えませんよって言ってくるところが多いですけど、それ大嘘ですから。健康保険は使えます。で、任意保険会社も最初、健康保険使ってくれませんかって言ってきますけど、それ、下手に意固地にならずに健康保険使った方がいいです。例えば、健康保険使って30万円の治療費で済んだ場合は、300万円の残り270万円、慰謝料で丸々ではないですけど、通院した日数と、通院と入院の日数によって比例していくんですけどね、その慰謝料の額っていうのは。で、300万円、もうまだあと残り270万円ありますから、余裕があるわけですよ。270万円に達する入通院の慰謝料っていうと、だいたい1年とか1年半とか、入院の方がお金いっぱいもらえるんです。通院の方がお金少ないです。そんな感じでなっていくんですけど、でもこれ仮にですね、健康保険を使えないっていう言葉そのまま鵜呑みにしちゃって、で、保険会社健康保険使ってくださいっていうの嫌だって言って突っぱねちゃって、自由検診で言ったら保険の診療代ってだいたい3倍から5倍になるんですよ。30万円で3倍って90万円でしょ。5倍だったら下手すると150万ですよ。そうすると後遺症が残らない場合の300万円の枠っていうのを半分治療費で使っちゃうわけですよね。なんで事故の時は健康保険使った方がいいんです。これは弁護士のおじ、水野先生もそういう風に言ってたし、僕が判例とか健康保険法とか、あと何でしたっけ、弁護士会が出してる赤い本、青い本、あそこら辺を見て照らし合わせて研究したことがあります。確かにその通り、その通りですよ。で、健康保険は使った方がいい。出てくるのが、物損だと思います。物損。物損って壊れた物ですよね。バイクだったりとか、洋服だったりとか、ヘルメットだったりとか、そこの算定をするんですけど、保険会社はこう言ってきます。減価償却で考えると、購入後から5年経ってますんで、この価値はゼロです、だからお支払いできませんなんて言ってきますけど、そんな嘘っぱちですから。減価償却ってそもそも税法上の算定基準ですよ。損害賠償に使われるっていうのはそもそもがおかしい話。でも裁判所は一定の基準で確率的に損害賠償の額っていうのを決めなきゃいけないから、一応減価償却法っていうのを認めてますけど、でもこう言ってください。いや、同じものを市場で調達しようと思ったらただじゃ手に入りませんよって、それって税法上の問題でありますから、再調達価格、市場で同じものを再度調達しようとした時にかかる金額で算定してくださいねって、そういうんです。調達価格による交渉、相手が日動火災だったら多分通用すると思います。日動火災は本当に真摯、損害はちゃんと補填しよう、保証しよう、お支払いしようっていう意思が見て取れる。あそこの保険会社は本当に筋がいい。でもどこかは言わないですよ。どこかは言わないですけど、損保言っちゃった、損保ジャパン、あそこはねひどい。ちょっとね、金融庁の指導が入ってもいいんじゃないかぐらいの感じで本当に。これね、損保ジャパンの人、体制改めた方がいいと思う。あれはねひどいっすよ。損保ジャパンに加入してる加害者も損するから、なんだ損保ジャパンって全然払わないじゃないかって、なんだこれってなると怒り爆発ですよ。加入者、損保ジャパンの加入者、事故の加害者の刑事罰が重くなる可能性もあるわけですからね。いや、損保ジャパンダメですよ。裁判基準まで払えとは言わないですけど、あまりにひどすぎる。それはそれで置いておくとしてですよ、置いておくとして、でさっき言ってた再調達価格での物損です。物損の再調達価格での交渉っていうのうまくいくかどうかっていうと、損保ジャパンだったらある程度言うこと聞いてくれます。でもそれ以外の保険会社だったら多分ね通らないと思いますよ。いや、再調達価格って言われてもね困りますよね。こちらの方は減価償却法でやってますからダメです、5年だったらもう無価値ですよなんて言われちゃうんですよ。でもそれをいやいやって言っても、もうそこは押し問答ですよ。なぜかというと強制力がないから、当事者同士の話し合いですから、あくまで強制力がある判決っていうのを取らなきゃいけないんですよね。で、裁判所に対して訴えを起こして、裁判所がそれを認めてもらえれば強制力がありますから。で、実際に個人が裁判を起こせるかっていうと、まあ交通事故の本人訴訟の割合って結構多いみたいですけど、でもねそれはもう大変ですよ、大変。だからもう弁護士に頼んじゃった方がいい。弁護士に頼んじゃった方が。後遺障害が残るような事故の場合はもうほんと弁護士、最初早いうちから弁護士頼んだ方がいいです。で、それ、なぜかっていうと、相手の保険会社も弁護士が出てくると、もう適当なこと言えないんですよ。弁護士が再調達価格で行きますよって言うと、向こうが飲む可能性が高いんですよね。それなぜかというと、弁護士という存在は訴訟に慣れてるからです。当事者の任意の話し合いに応じなければ、今度は訴訟に打って出るっていうのは、向こう分かってるわけですよ。法律のプロですからね、弁護士って。まあそういう意味でも、まあ、はったりが効くではないですけど、もう
抜く刀を持ってるわけですよね。武器を持ってるわけですよ。訴訟という武器を持ってる弁護士は。だから僕らはお金払ってそれを利用すればいいんですよ。まあ僕11月からそのおじいのところで働くんでっていうわけではないですけど、知ってるのと知らないので、もう天と地ほどの経済的利益が変わってくるっていう事例ありますからね。その一例が交通事故です。特にさっきみたいなバイクと車の事故、自転車と車の事故、歩行者と車の事故、圧倒的に体のダメージがでかいですからね。それはもう金銭で保証してもらうしかないです。すいません、 GoPro の調子が悪くて困ったな。当たってた部分がファイルエラーで全然読み取れないので、重複してたらすいません。で、編集もうまくいくかどうかわかんないんですけど、で、半年後の話です。半年後にどのイベントが来るかっていうと、今度は後遺症の申請、症状固定をして、で、もうこれで治癒の見込み、根治の見込みがないんでね、これで症状固定として後遺症の申請をしますっていうのをやるんですよ。自賠責に対してそれは申請するんですね。で、半年後って治ってない可能性があるよって言われちゃうと、まあ、まさにそうですよ。で、全然まだギブスが取れてないとか、リハビリまだ入院してるとかね、そもそも。そういうのだったら、症状固定をする必要はないんですけど、でも例えばね、肘だとわかりやすいんですけど、180度開くじゃないですか。180度ね。で、後遺症の認定の基準っていろいろあるんですけど、その中でわかりやすいのが、可動域制限って言われるものです。可動域制限何かっていうと、本来だったら肘がこう180度動くにもかかわらず、その動きが半分に制限されちゃったよ。それがどれぐらい制限されたのかによって後遺症、等級が変わるっていうことは、すなわちもらえる後遺症の額っていうのが変わってくるってことです。確か僕が覚えてるのが、可動域制限3分の2に制限されると10級じゃなかったっけかな。後遺症って1級から14級まであるんですけど、10級で認められると可動域制限が、労働喪失率って確か 36% くらいあると思うんですよね。これ間違ってたらすいません。興味のある人は後遺症労働喪失率で調べてみてください。それで出てきますから。すいませんね、ここ坂でうまいこと喋れないんですけど、で、例えば労働喪失率 36%、 年収、2億にしましょうか。2億の 37% って言ったら、いくらだ、2000万じゃないですか。 30% 3割だとすると、3から6、6000万円を超えるっていうことですよね。肘の動きが半分ぐらいに制限されてしまったら、2に制限されたら、今度は等級が2つぐらい下がって、今度は12級みたいな話になるんです。12級の労働喪失率は確かね、14% ぐらいだったような気がするな。一番低いムチ打ちの14級で 5% とか、そんなもんだったと思うんで、裁判をやれば6000万円もらえるところ、自賠責の申請をしても、自賠責が出してくれるのは最初に言った1階建ての低い金額しか出してくれないんですよ。で、本来であれば裁判をやればそれを大幅に超えて3倍4倍5倍の金額を相手の保険会社からもらえるっていう話なんですけど、相手の保険会社はそれ絶対に言わないですからね。絶対に言わないです。相手の任意保険会社の仕事は何かっていうと、支払う損害賠償金の額を自賠責保険の枠内で納める、それが市場なんですよ。それが彼らの仕事で、まあ、それは考えてみれば当たり前ですよね。自賠責は強制保険ですから、自賠の枠で話し合いが全て収まるんだったら、もらった保険料の分得じゃないですか。で、それをいいか悪いかって言われると、いや、僕は悪いと思いますよ。だって損害を賠償するための保険なのにもかかわらず、それを市場命題でやってるっていうのは、ちょっと倫理に反するというか、契約に反するというか、もう加害者の方の意思にも合致してないんじゃないですか。加害者はだってもう保険入ってるんだから、払えるものは全部払ってくださいよと、そのための任意保険なんですからっていうのが当たり前じゃないですか。で、まあそこ保険会社にもよりますけど、悪い保険会社はあえて口にしないですけど、いい保険会社は日常火災です。僕はもうずっと家族で付き合いが日常火災の人とあるんで、日常火災、もう生まれた時から日常火災で、今でも日常火災なんですよ。で、日常火災が相手方になった交通事故の場合でも、支払いはものすごいスムーズでしたね。裁判やらなくても裁判基準に近いぐらい、裁判を起こすとこっちのコストと手間かかっちゃうから、それを考えたらこれぐらいの額だったら全然納得できるっていう額まで出してくれます。いや、もう日常火災いいっすよ。で、こっちが入る時もいろいろちゃんとこっちが有利になるような特約を、で、これは不利になるというか、あんまり意味がないから無理して入らなくてもいいよってちゃんと教えてくれるんです。まあそれはそれで置いときます。置いておいてですよ。6ヶ月経って、ちょっとここまでまとめますよ。6ヶ月経ってどのイベントがあるかっていうと、症状固定をすることができる時期が来るんです。6ヶ月経つと、事故日から180日、それを自賠責に出す。で、認められたら後遺症がつく。で、後遺症がついたら今度何やるかっていうと、今度また任意保険会社と交渉しなきゃいけないんです。で、裁判基準だと5000万円ですから、5000万円くださいって言っても任意保険絶対に払わないです。だったらどうぞ裁判してくださいねっていう話ですよ。で、結局弁護士を入れなきゃ、後遺障害の時には
弁護士を入れなきゃいけないっていうことになるんですよ。弁護士を入れずに安い金額ぐらいの金額で泣き寝入りする。泣き寝入りするっていうとあれですけど、いやもう実際そういうことが多いんですよ。そういうことが多かったりするんです。僕がこういろんな人に会って話をしたりとか、おじい、あの弁護士の水野先生とかに話をすると、いやもうそれ弁護士入れてれば10倍はもらえたと。それは金が欲しいってわけじゃないんですよ。金が欲しいってわけじゃなくて、金があっても困んないじゃないですか。損害に対する正当な保障が受けられないって、だってその後の人生に相当影響するわけですから。でそれって後からひっくり返せないんですよ。示談書巻いちゃうと。だからもう最初から弁護士入れた方がいいですよって、まあそういう話ですよ。で交通事故の話はいつか動画別立てでやろうかなとは思ってたんですが、今回ちょうどいいというか、なんというか、もうこれ言っといた方がいいですよね。早めに知っといた方がいいですよ。交通事故被害者になったらもう絶対弁護士のところに相談に行く。これこういう状態なんですけど、慰謝料の額ってどれぐらいになると思いますかって弁護士に聞いてみてください。弁護士は弁護士会が出してる赤い本、青い本持ってますから、入院期間どれぐらいですか、通院期間どれぐらいですか、身の回りの物損はだいたいいくらぐらいでしたか、で今の仕事の収入はいくらですか、今何歳ですか、そこら辺だけ聞けば後遺症でもらえる金額と裁判基準でもらえる金額、その場で答えてくれます。本当に水野先生も言ってましたもん。今年だったっけな、改定が毎年あるのか何年かに一回あるのかって僕忘れちゃったんですけど、弁護士会に行って赤い本と青い本今年の分買いに行かなきゃなって言ってましたからね。じゃあそんな感じですよ。あれ毎年アップデートするんですよね。でこの命に値段がつくっていうのは心情的にはナンセンスなんですけど、命の値段って人によって違うんですよ。四大卒の超エリート商社、エリート商社に働いてる人が交通事故で亡くなった場合と、同じ年でも中卒の機関工が亡くなった場合だと損害賠償の額っていうのが変わっちゃうんですよね。でもまあそれはそれで制度だからどうしようもないって言うあれもないですけどね。でもまあそういうこともあるっていうことですよ。まあ、やりきれないですけどね。やりきれないことはありますけど、まあそんな感じです。いい機会なんでって言うと語弊がありますけど、この情報まとまってはいませんけど、これはねもう多分ここで先に動画作って言っとけっていう何かの運命を感じました。僕今わかんないですよ。全然気のせいかもしれないですけど、でもあの人ちゃんといい弁護士見つけてちゃんと保証を受けられる、それを望みますよ。もう医療の方は全然わかんないんで。お医者さんと看護師さんがやってくれるでしょ。で、相手に対する刑事罰っていうのも警察がやってくれるでしょ。あとは保証の問題なんですよ。損害賠償の請求、本来だと自分個人がやらなきゃいけない。で、個人がやろうとすると保険によってはもうえらい大変、どんなに頑張っても弁護士を入れた額の足元にも及ばないはずです。だからこれはね絶対弁護士入れた方がいいですというわけです。まあこれね、いやあれ後遺症残ると思いますよ。事故のどんな状況だったかって、あのタクシーの運転手さん、後ろで見てたっていう運転手さんに聞いたんですけど、かわいそう、気の毒ですよ本当に。いやもう弁護士です。で周りの、じゃこれ見てて周りの人で交通事故にあったよっていう人がいたら、もうこの動画を見ろと。で弁護士入れた方がいいよって、なんて言ったらいいのかな、なんて言ったらコンパクトに分かりやすくインパクトがあるものを。そうだ、交通事故にあって後遺症が残ったような場合、弁護士を入れると3倍から10倍になる慰謝料の額が。特に今回あの人多分右腕か左腕折れてましたね。なのでそれだと可動域制限が残る可能性が高い。肩の可動域制限っていうのもありますし、肘の可動域制限もある。で手首の可動域制限もあれば指の可動域制限もある。でどこかで可動域制限が残る可能性が非常に高い。半分に制限されたら、確かね後遺障害が10級だったっけな、8級だったっけな、わからないですけど、まあ10級ぐらいにしときましょうか。後遺障害の10級が取れた場合、相手からもらえる金額っていうのは裁判基準で5000万から6000万円。その人の働いてる年収、現在の年収にもよりますけど、弁護士を頼めば5000万円。弁護士を頼まなかったらおそらく500万円で言いくるめられちゃう。そういう対応の事故でした、あれは。なんで、そこまでの事故じゃなかったとしても、後遺障害が入院通院の日数によって慰謝料っていうのが変わってくるんですよ。入院通院のね。自賠責の基準でいくと、1日通院して、確か3300円ぐらいじゃなかったでしたっけ。で、1ヶ月フルに通って、まあ、大体10万円。で、ちょっとずつ額は下がってくるんですよ。で、大体180日間ぐらいは、相手の任意保険会社も治療の打ち切りってうるさいこと言わずに自由に通わせてくれるんです。なんでその180日、できれば毎日じゃ なくてもいいんですけど、2日に1回ぐらい通えばいいんです。ダメです。GoPro が不具合連発ですね。38秒を超えたあたりでカメラがフリーズしちゃってます。なんでしょうがない、見ながら喋ってます。で、どこまで喋ったのかちょっと忘れちゃったっていうか確認ができないんですけど、とにかく事故ったら弁護士、後遺症が残りそうなものだったらもう間違いなく弁護士に入れる。弁護士を入れる。で、弁護士費用は裁判になった時に
向こう側が出してくれますから。で、任意保険会社もそれ分かってますんで、任意の裁判にならなくても弁護士が出てきたっていう段階で弁護士が必ず言いますから、裁判になったら弁護士費用増えますから、その分だけ少し多く出してもらいますよと。で、向こうは嫌だと言わないですからね。で、向こうが嫌だと言えば弁護士は、あ、じゃあ分かりました、裁判ですね、で、それで終わりですから、ご本人はもう何もせずに弁護士に任せておけると、そういうことです。絶対に弁護士入れた方がいいです。で、後遺症が残らないような入通院するだけでもう終わっちゃうようなものでも、180日2日に1回病院通って健康保険を使えば、まあ、それほど不利な交渉にはならないんじゃないかなと思います。でも、ただその場合も弁護士入れた方がいいんですけど、その場合半年で治療が終わってしまう場合は、マックスでもおそらく裁判基準でも150万円がマックスなんですよ、入通院の慰謝料って。150万円で弁護士費用がいくらかっていうことを考え合わせると、弁護士を入れた方が良かったりする場合もあるし、入れない方が得になるっていう場合もありますけど、弁護士には相談しに行った方がいいと思います。で、今交通事故紛争処理センターっていうのがありますから、そういう簡単な入通院の慰謝料だけっていうのであれば、交通事故紛争処理センターに書類を自分で持ってくんですよ。自分で持ってくと、あそこ第三者の公的和解機関というふうに言われておりまして、で、裁判基準に照らして裁判基準の大体8割から9割ぐらい出すんですよ。で、あそこ遠隔が、ちょっと面白い遠隔がありまして、そもそも弁護士じゃない人って示談の交渉しちゃいけないんですよ。保険会社って弁護士じゃないのに示談の交渉、事故の交渉してるじゃないですか。あれ、日本で初めてやろうとした時に弁護士会が噛みついたんです。弁護士法違反だと。弁護士じゃないのに交通事故に関して代理交渉できないはずだと。で、さあ困ったぞっていう保険会社が何をしたかというと、じゃあ分かりましたと、弁護士をトップに置く第三者の中立機関、弁護士の雇用先用意しますよって言ったんです。で、交通事故紛争処理センターっていうのができて、そこには弁護士がいるんですよね。裁判官役の弁護士がいて、で、保険会社がそこに来て、で、被害者がそこに来て話をすると。で、仲裁案を出してくれるんですよ。その弁護士がね、交通事故紛争処理センターにいる弁護士ですよ。裁判官的役割の弁護士が、じゃあこれはもう裁判に照らして8割ぐらいのこの額でどうですかって言うと、イエスかノーかは被害者の側が決められるんです。保険会社はその最低案が出されたら、必ずそれに従わなきゃいけない。必ずですよ。これ、片面的和解って言うんですけど、これが相当有利です。ご自身でやる場合は、複雑な計算がない、後遺障害がない、ただ単に入通院の慰謝料だけを争うっていう場合は、交通事故紛争処理センターがめちゃめちゃ楽で、調べれば山のように資料も出てきますし、計算式も余裕でインターネットで探せます。なんなら僕が簡単なアプリを作ってもいいぐらい。作りますかね。ただ今、交通事故って日本全国でかなり少なくなってはいますからね。まあ、時間がある時に作ろうかと思います。というわけで、まあ、交通事故に関してはまた動画を作りますので、以上です。やばい、あの子にめっちゃ見られた。超恥ずかしい。